水曜日の献立です。主菜チキンのトマ味噌炒め、そして副菜白菜の和風ごまコールスローです。材料はこちら。これで主菜と副菜作っていきます。はい、水曜日献立いかがでしたでしょうか。美味しく仕上がりました。そして概要欄にはこの企画を大元1週間献立の月から金の献立が全部載ってる動画があります。ぜひそちらをチェックしていただくと1週間これを買ってねっていう材料が一覧に表示されています。なのでそれを買っていただくと月火水木金と悩まずに献立が作れることができますので、ぜひ参考にしてみてください。ではご視聴いただきましてありがとうございました。では他の献立でお会いしましょう。またね。